たプールさんはアベノミクスの3大の矢について発表します。お願いします。アベノミクスは新蔵安倍の経済政策、アベノミクスを入れた後でマイナス金利がありました。日本の大衆は、アベノミクスを非難がよく知っています。マイナス金利以外の問題もあります。例えば、日本で物価が増えているけど、賃金は同じように増えていません。アベノミクスの方針は民間投資や経済の成長を喚起することですけど、今私の意見で失敗しました。アベノミクスの成長戦略は3本矢と3アローと言います。3アローがいい考えですけど、目的が大きすぎるので不可能だと思います。最初のアローは、日本の GDP を 22% に増加することです。The Economist すみませんの、2050年の研究によると、日本の負債は GDP に246% だそうです。同じリポートで日本の報じたような GDP は負債に 2.5% 以内です。それは大変問題だと思います。この率で100年後で最初のアローの目的はまだ成功ができません。このアローで小さいゴールもあります。このゴールは、2ドルと言います。一番は商売をすることが優しくするために、法人税を減少します。2番は女性の仕事をする率を増加する。The Economist の研究をしたときに、日本の女性は世界で、仕事を参加することが最後の国です。3番の2ドルは日本の高評価の人口を強化するために外国人の大学生を歓迎します。その目的は外国から影響を受けて、世界で日本の会社はもっと国家的になるはずです。次は私の一番好きなニドルです。クールジャパンというニドルです。クールジャパンの目的は日本の食品や文化のものを輸出することを増加します。その上にクールジャパンは観光客をするつもりです。このニドルクールジャパンのために今年の夏休みに、日本へ行けます。去年は高すぎるけど今、アフォーダブルです。最後のニドルは
最初のニードルと一緒に Trickle Down Economics のようだと思います。政府から経済を統制するのを減少します。これはフリートレードを進めるために設定しましたけど、問題になりましたとも。目的は会社の利益を上げて、その会社の労働者の賃金も上げますけど、貪欲な会社の乱用のために失敗しました。それはレガノミクスのような政策ので、レガノミクスのような問題があります。そのはお金持ちだけ利益します。お金持ち以外の生活が悪くになると思う。2番のすみません、1番の問題。たくさん、お金持ちの人の、利益が効果しませんですけど、その人の労働者は生活が悪くになってしまいました。2番のは日本のインフレを 2% に増加します。今毎日新聞によると、日本のインフレは 1% 以内だそうです。その上に日本の円の価格は、その研究をしたときに最も下でした。そして日本の物価が高すぎて賃金は低すぎるので、日本の経済は苦しんでいます。The Economist によると、インフレの軽微な増加することの理由はこのではなかったけど、増税をするわけでした。2番のが悪く点がありますけど、いい点もある。そののために日本の GDP が増加しています。最後のは日本の円をデフレすることです。目的は日本の経済にお金を入って小遣いを増加します。そしてもっと後悔があったら武器も上げてと思いました。その上にデフレをしたら日本で輸出することも増加します。これはインフレになるはずですけど、失敗しました。デフレの問題は会社の乱用だと思います。それはレガノミクスの問題の同じような問題です。それからデフレの目的の反対に日本で非償することが減少しました。アベノミクスが一点があるけど、全体として失敗したと思います。これは世論のために考えます。アベノミクスの間違いは2番の最初と最後のニードルと5番のすみませんのためと思います。この点はTrickle Down Economics のようのでお金持ちだけ利益しました。庶民を手伝ったらアベノミクスの効果が良くなるはずだと思います。
その表は、日本のディフレと本当の賃金のテーブルです。アベノミクスは2008年に入れました。すみません。はい。これは一番のディフレの時にすみません。はい。ありがとうございました。